今から引き続きやっていくんですけども、ついに見せ場来ましたよ。おお。はい、ついに工事やってまいりましたよ。さて本日はですね、こちらの資材を使ってこっちの方にウッドデッキ調なものを作る予定でございます。今日でできる？できん。はい、本日はね、ちょっとお友達にも協力していただいております。ちなみにカメラはですね、あっこの方に置いてございます。USB で充電しながらの撮影、頑張るぞ。おお、やるの。あ、来た、名場面。だめさん、これマジ重たい。だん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 、これ外多分行かれやろ。え、行く、行くだ。うん、あ、重たい。これやべえ。殺すよ、せーの。はい。何これ、土。あ、土の塊これ。お前これ出すには、こんな力で出せるけどさ。出せるって。どうか買っちゃう。え、当たってる。これ出せるって。あんなもんこれ使う。え、これを。あ、使うんだ。押すだ。結構力押すだ。よかったよ。あーああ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 あ、これ尋常じゃないぞ。4人は普通。え、今びっくりしたわ。え、鉄入ってるんじゃない、これ。鉄って、せーの。下げなか。え、下げて、ここに丸太のなんか切れっぱしんじゃない、家の下にいっぱいあるよ。盗作戦にしよう。あ、もうかなり抜けそうやね、もう。なあ、俺先降りるかな。さあ、どうやの、力でやればいいと思ってんな。さあ、そろそろ作業入るかの。すいません、派手になってるほど。うわ、もちろんもちろん。見えるけ、見えると思ってんじゃねえやろな。例えば、これを定規として、この砂から、頑張ろう俺。それで上下して、下して、まず配線外すはちょっといい感じ。いいハサミあるけど、すぐ切る。あかん、切ったらスパークするわ今。電気通ってる。はい、午前中終了でございます。午前中進んだのが、僕は壁材の、墨付け作業でございますね。ほんで下の方に今石を張って、あれけ、大工仕事やってるんけ。指切んなよ。おい、いい仕事する。よし、終了。さて午後スタートでございます。今から引き続きやっていくんですけども、ついに見せ場来ましたよ。これ今日一の見せ場ですよね。そうです。そう、立てる、あと何分で立てる。いや、もう立てるよ。今立てる。あんな、今ちょっと俺カメラ持ってるわ。この柱が全ての基礎となるんやね。そうです。おもやるかそれ。いや、もういいよ、終わった。はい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 。おー、力持ちやねー。あ、ほんでぴったり入るよって、これが。ちょっと硬いぐらい。おー、行くねー。これ下コンコン線でいいか。調整する俺も、うん、いいね、うまい。割らんといてな。どうや。あー、この印までね。最近ちょっとゴルフ打ちっぱなし始めたでさ。はい、はい、オッケー、はい、なんかちょっとぽくなってきたわ。しかもこれ金具埋め込んでるもん。そうだ、折れないようにね。結構できるようになったよね、仕事。そうっすね。ねえ、伸びしろですよ。まあちょっとこっちなんか隙間見えるんやけど、あれは、あ、ちょっと柱とのサイズが合ってないだけやの、うん、なるほどなるほど。あ、これで見せ場終わった。終わった。は
はい、ではですね、引き続き、地味な作業を頑張っていきます。あと1時間やん。よし、綺麗になった。いい仕事できたけ。折り込んだな。確かに変わるんだ。変わるよ。変わるかな。こんな立派な仕事するの。さて、本日1日の作業完了でございます。本日まとめ、まずね、これ柱を打ちました。次はね、この上に石膏ボードを貼り付けていく予定なんですけども、その前に電気工事の配線をしていく予定です。ほんで、こちらの方がどうやの、今日の進み具合は。全然ですよ。全然全然、やっぱ教えながらやってると教えながらやってるとマジですよ。でも俺ら挽回したぞ、ほら壁側。壁側挽回したんだ。うん。はい、本日はこんな感じで、あ、入ったの本当に。柱がね、こんな感じで土台が出来上がってきました。ほんで明日はもう柱ビュンビュンできて床面になる予定です。まあできなかったです。また明日頑張ってきます。バイバイ。